おはようございます。いろはです。ドラゴンクエストヒーローズをプレイしていきたいと思います。よろしくお願いします。前回は何だったっけな。なんかオータを倒したとこからここに帰ってきたんだっけ。ここでマークが出てるからとりあえず話しかけてみますかね。皆様お待ちしておりました。栄誉不正不戦協定を結ぶ式典ですが、明治様より明日、開催するとお達しがありました。また式典に先立ち今晩前夜祭が開かれます。皆様もぜひご参加ください。前夜祭、ひゅー、待ってました。ふう、辛い戦いを乗り越えた後のお祭りだもの、きっととても盛り上がるわね。くぅ、早く夜にならないかな。今からワクワクしてきちまったぜ。ちょっとそんなにはしゃいでたら前夜祭が始まる前に疲れちゃうわよ。でも私もワクワクしてきちゃったかも。前夜祭までまだ時間があるからな。みんな少し体を休めているといいよ。それじゃあここで一旦解散だ。またマークが出てる。すぐ進むのかなこれ。話しかけていけば。前夜祭か。すっげー楽しみなんだけど、実はまだ戦争が終わったって実感が湧いてこないんだよな。そうね、古の予言の通り大地は戦乱に追われて多くの血が流れたけど、双子の王なんてどの国にもいないし、クレティアに現れた国威の預言者も見つかってないままだわ。なんだかすっきりしないのよね。まあだけど、預言は所詮預言だ。国威の預言者ってのも見つかってないけど、世界が平和になったのは本当なんだしさ。細かいことを気にしないで、今夜はみんなで盛り上がってすっきりしようぜ。そういえば国威の預言者のことなんだが、さっき明治様と話をして式典の後も私が引き続き探すことになったよ。じゃあ俺たちも手伝うよ。津田の親父さんを殺した犯人かもしれないんだしさ。はあ、あなたたちは士官学校の学生だろ。世界が平和になった以上、学校へ戻ってしっかり訓練を積むことの方が大事だよ。そっか、すっかり忘れちゃったけど、私たちまだ学生だもんね。そうすべきなのよね。あなたたちと別れるのは寂しいけど、こっから先は私の仕事だよ。それに国威の預言者はもしかすると、いや、なんでもない。ともあれ、今夜はお祭りだ。最後にみんなで盛り上がろうじゃないさ。お祭り行けんのかな、もうすぐ。いけないのかな。あ、ここにもなんかある。ちっちゃあれ、どうしたんだ。ちっちゃある。いつも増して部長連れだけど、ふっ、いつでも能天気なお前と違って大人の俺には悩みが多いんだ。明日の式典、俺はジャイワールの代表、つまりジャイワールの王として出席することになった。そっか、そうよね。チザルはもう王子様じゃなくて王様なんだよ、もんね。ああ、王となるからには、亡き父のように、亡きオレンカ王のように、国と民を守ることに専念をせねばならん。しかし俺は父を殺し、世界を混乱に、陥れた国威の預言者とやらをこの手で探し出し、そして倒したいのだ。つまり明日の式典が終わった後、王としてジャイワールに戻るか、国威の預言者を探し続けるか迷っているってことね。ああ、それにジャイワールへ戻ることになれば、お前たちともオルネーゼたちとも別れることになる。まあな、けど4年前俺たちと別れた時は
特に寂しそうでもなかったじゃないか。ふっ、俺にだって人並みの感情がある。別れを辛く思う時もあるということだ。いずれにせよ、もうしばらく考えてみるさ。あ、話が進んだかな、これで少し。またマークが出てるな。少しは休めたかい。もうそろそろ前夜祭が始まるみたいだ。施設の人たちも参加するだろうから、始まっちまうとお祈りや買い物なんかがしばらくできなくなる。何か用事があるなら祭りが始まる前にしっかり済ませておいた方がいいよ。用事は済ませたかい。はい、よし、みんなで取り戻した平和を祝うお祭りだ。思いっきり楽しもうじゃないか。よくやるぞ。盛り上がってきたわ。オッケー、あんたも踊って踊って。これは皆さん、何が見えるんですか。いかがですか。お安くしておきます。あの美しい方もあるからですね。お、うまそうだな。ありがとう、もらってくよ。前夜祭をやるなんて名主様も気が利いてるよな。ありがとう。なんだか嘘みたいよね。みんながちょっと前まで戦争してたなんて。そうだな。世界にまた平和が戻るんだ。オレンカオにも見せたかったな。うん、そうね。二人とも何しんみりしちゃってるのよ。お祭りはみんなで盛り上がらなくちゃ。さあ、一緒に踊りましょう。よし、じわじわたぎってきたぜ。今夜は踊り明かすぞ。ちょっと、明日は大事な日なんだから羽目を外しすぎちゃう。ほら、委員長も行くぞ。ちょっと。なんか嫌な予感がするな。ちょっと、起きなさいよ。いつの間にか眠っちまったのか。ほみろ、僕まだ眠いよ。あれ、もう一度くまなく探すのだ。王都に残った兵たちにも知らせを。どうかしたのか。我が軍の魔物たちがいなくなっているのだ。え、昨夜は確かにここにいたのだ。ジャイワールの魔物だけじゃないよ。他の国の魔物たちも消え失せている。一体どこへ行っちまったのか。めっちゃヘトヘトや。申し上げます。お前たち、この有様はどうした。一体何があったんだ。突如現れた魔物の大軍が我が国を攻撃。城に残った兵だけでは防ぎきれず、王都が陥落いたしました。なんだと。オレンカも同じ状況です。押し寄せた魔物たちに王都を占拠されました。我が国も同様の報告を受けている。一体どうしたことか。オルネーゼ様、大変でございます。モンスタレア地方の3カ国で魔物たちが一斉に反乱を起こしたとのこと。モーリアス、フェルノーク、ダラル、すべての王都が占拠された模様です。なんと、我々の国では。バカな、すべての王都が奪われるとは。そのような兆しは一切なかったはずだが。一体どうなってるんだ。静まれ。名士様、時は満ちた。今こそ世界を一つとするのじゃ。我ら双子の王のもとにな。え、魔物？
偽物？本物？悪いやつなのかな、メイジさんの。ちっちゃいのが2人いる。デビオン王は私たちをまとめて始末するつもりなんだよ。みんな逃げるんだ。急展開ですね。オレンカ王敵だったんですね。まあ今の状態だと分かんないですけど、操られてんのか見せ物なのかは分かんないですけどね。なんでこんなことに。とにかく今はゼビオンを脱出 しなきゃな。そうだね。ただその前にやることがあるよ。各国の王がここでやられちまったら世界中が大混乱になっちまう。私たちは各国の王たちが無事に脱出するまで魔物たちを食い止めるよ。ふ、俺も同じことを考えていた。すでに残っていた兵士たちに各国の王を守り、先行して脱出するよう指示を出してある。さすがね。ってちょっと、セザールだってもう王様でしょ。ここは私たちに任せて早く脱出して。ふ、安心。ふ、心配するな。ジャイワールのことならすでに手を打ってある。余計な気遣いは不要だ。さっさと戦うぞ。行けー、よし行くぞ。たぎってきたー。我らに抗うその人は愚かなものだったの。せいぜい無駄に甘くない。追われる。痛い。さらばじゃ。痛い。悔しいけど今はゼビオ王に構っても暇はないね。各国の王が脱出する前にここで魔物たちを食い止めるよ。てか強くね。久しぶりにやるからね、操作がね、わからないやん。おい、はあ、死ぬ。あ、モンスターコインゲット。ドラキーマ。ラリホーを唱えて周囲の敵を眠らせる。いいじゃん。はい、ラリホー。ダイヤモンドダストを切り裂け。水道バニー、リビングデッド、タフな身体を生かして、体力が尽きるまで戦ってくれる。オッケー、はい、行け。あいつ先やるかな。ほう、出てきなかった。ダイヤモンドダスト。いやお見ろ。あ、ハッスルダンス。いけ。一生か殴られた。うわやめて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 、死にたくない。ほれ、うわ、もう一個もう一個。あ、眠った。起きろ、起きるんだ、早く。レベル上がった。任せたぜ。ほれ、雷ビーム。ザコが邪魔、ほんとザコが邪魔。扉の場に。あー眠った。あー動けない。
ケー、まず一人。はい、眠れ、はい、眠れ。まだだぜ。なんだ。申し上げます、各国の王が脱出するまで今しばらく時間がかかるとのこと。分かった、もう一踏ん張りせねばな。縫って走る、縫って走る。また魔物が増えたみたい、キリがないわね。テンション溜まった、行こうか。来たー、ほれ、ライディン、はぁ、ほれ、神ライディン、はぁ。この状態だとね、無敵だから。必殺技、やれたかな。一丁上がりっと。オッケー、ほれ、雷斬り。あいて、ヘルクラッシャー、死ね。コインはあった、やった、ヘルクラッシャーコインです。画面ちけえな。あ、また湧いたよ、マジか。魔物たちに闇の衣がまとわりついた。なんだ、魔物たちの様子が変だぞ。これは 闇の衣、みんな気をつけな。この魔物たちはには攻撃が効かないよ。え、攻撃が効かないなんて、一体どうしたらいいのかしら。防御や見かわしで耐えるしかないよ、魔物たちを引きつけておくためにはね。倒せないんじゃ意味ないじゃん。あ、痛い、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっとやばいかもな。ナイス、ホイミロ。ダイヤモンドダスト。ミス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 って。何これ。逃げ惑うしかないのかな。ちょっとピンチかも。こいつらも当たんない。ダイヤモンドダスト。当たんないんだ。全員当たんないねこれ。見て。ナイスホミロ。申し上げます。あれ。各国の王は無事脱出に成功。これ逃げてていいのかな。急ぎ撤退してください。私はここまでで。当たんないね。命がけの伝令、確かに受け取った。みんな、私たちも撤退するよ。ゼビオンを脱出しよう。あ、一人死んでる。ちょっと待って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 。死んでるよ。どこにいる、どこにいる。いたー。大丈夫か。あ、バカ野郎、痛い。後ろからはまずいだろう。何のこれしき。誰か回復を。返事がない。ただし、ただの屍のようだって。こっち、こっち。どっから逃げんだろう。行って。グレートロックが道を塞いでいる。こいつはまさか爆発する気では。この大きさだと爆発の威力もシャレにならなそうだぜ。ち、巻き込まれたくなければ離れるしかないだろうな。離れる、離れたいけどこれ登れないだろう。あ、爆発して行けるようになった。行こうぜ。おい、みんなついてきてるか。
敵もついてくる。どっちこっち。なんだここは。足が取られて動きにくいぞ。ぬめぬめ。敵に狙われてしまうぞ。早く脱出するのだ。やばい、なんかやられそう。屍発見。反応がない、返事がない、ただの屍だよ。あいてー、あぶねー。回復があってよかった。てか誰か来いよ、お前ら早く来いよ。ジャンプしねえ。あらら、まったく、次から次へと出てきやがって。危ね、なんかぶっ飛ばしてやりてえところなんだかな。普通に戦えないのって本当に辛いわ。こんなところ早く脱出しちゃいましょう。危ない。皆さん、すみません。ほい、トルネコさん死んだよ。これ大丈夫かな、ほったらかしで。こいつ邪魔。冷酷斬り。これ通り抜けないといけない。このまま勝手に。あ、めっちゃ踊ってる。やばい。逃げろ。まあ、本当にしつこいわね。逃げろ。あんまりしつこくすると嫌われるわよ。町の外までもう一息ってとこだね。このまま一気に脱出するよ。トルネコさんを見捨てて脱出。やばい。はい、残念。またロックがいるよ。ロック、やめて。防御ってどうやるんだっけ。あっ、やばい全滅ありえるよこれ。どけ、お前らどけ。はい、復活。目を覚まして。逃げるぞ。急げ。わあ、危ねえ。終わりっと。全滅するかと思ったよ。やれやれ、なんとか脱出できたのはいいけど、ゼビオンにはしばらく戻れそうにないね。兵からはの報告によれば、各国の王は自国を奪還すべくするべくすでに立ったそうだ。って、おい、ツザール、お前は行かなくていいのかよ。ジャイワールを奪還しなきゃだろ。ふっ、手を打ってやると、言っただろう。今頃すでにジャック将軍が、奪還作戦を始めてるはずだ。俺はゼビオン王を問いただしたい。民を欺き、世界を滅び、危機に陥れたその理由をな。私も同感だね。ただ今はすぐここを離れた方がいい。とりあえず私の知っている場所に避難するとしよう。町に戻れなくなった。買い物できないじゃん。やばいね。大して買い物も何もしないで進めちゃったんだけど俺。集落みたいのがあんのかな。ちゃんと町ありますね。なんか買い物できそうですね。さあ、到着だ。ここは昔行商人たちが使っていた旅の拠点の跡地さ。長らく使われていなかったはずだが、ゼビオンから逃げ延びてきた人たちがすでにいるみたいだね。それにしてもあんな人の良さそうなちっこいじいさんが悪者だったなんてな。しかも2人も増えちまうし、人間が分裂して増えるなんてありえないわよ。あれは双子ってことなの。もう誰か説明して。竜が太陽を食らう日、双子の王が
双子が生まれ、再び大地は戦乱に覆われる。多くの血が流れた者たち、流れた多くの血が流れた後、双子の王が新たに君臨する。古の予言という言い伝えなんだけど、その通りに多くの血が流れ、そして双子の王が現れた。明治様こそが予言に記された、双子だったということなんじゃないかしら。フゼビオン王が予言の双子かどうか本人に直接聞いてみる番だ。そのためにまずはデビオンの市街地を奪還しよう。市街地の魔物を一掃し、取り残された者たちを救い出す。その後伝令の塔へ向かう。伝承の塔かな。素晴らしい計画で、しかしゼビオンの魔物にかかっていた闇の衣とやらをどうにかしないことには、まあひとまずここで体を休めて、頭を整理しよう。何かいい方法を思いつくかもしれないね。喋ってくれれば楽なんですけどね。お、なんか新しい武器増えてるかな。よく来たな。雷光の双剣、あーこれ欲しいな。3万2000ってめちゃくちゃ高くね。ドラゴンキラー、はやぶさ、はやぶさの剣は弱いのか。ちょっとパーを一回流して、びっくりマークが消えるから。これでまた来てくれよな。おじいさん、おじいさん、何買おうかの。水のオーブとドラゴンオーブ、めちゃくちゃ守備力上がるんだけど。これ守備力のが大事なんだよね。呪文耐性がついてんだ。こっちはブレス耐性か。ドラゴンオーブが欲しいですね。7万4000しかないんで、3つ買えるかな。あ、3つ買えないか。とりあえず2つ買っとこう。あ、3つ買えるか。4つ目が買えないね。よし。トルネコさんにしようかな。で、ではな。古いオーブ売れるよな、これ。何買おうかの。オーブ売る。あれ？ドラゴンオーブ持ってんじゃん。なんで？よし。あ、間違った。あ、めんどくさい。はい、よし。鋼のオーブいらないっすね。装備中のオーブを売ることになるぞ。あ、装備してんだこれ。あ、装備してるやつも売れるようになってるんですね。あ、そういうことか。なんで、ではね。普通装備してるの売れないでしょう。あ、なるほどね。はいはい。4つ売るとなくなるよって意味ね。マークがいっぱい出てますね。この本みたいなマークが。こいつらには出てないな。じゃあテレシアから行こうか。はい。ねえ、そういえばゼビオンで魔物たちに襲われた時、メイス様はなんとかの間にあった聖杯を持っていたわよね。ああ、俺もなんとかの間で見たやつとよく似てると思ったけど、あんなに不気味な感じじゃなかったよな。いや、あれは間違いなくなんとかの間に飾られていた聖杯、古の時代に作られたという
光の聖杯さ。光の聖杯って確か1000年前、魔王ザラームが闇に呪いをかけて大戦争を引き起こしたっていう、あのさすが学級委員長、その通りでさ。そして1000年前と同じく聖杯には闇の呪いがかけられているんじゃないだろうか。伝承によれば、闇の呪いの、かかった聖杯は人々の争いや憎しみを元にして強大な闇の力を生み出すらしい。ゼビオンで私たちを襲ってきた魔物たちはその闇の力で操られ強化されていたということなのかもしれないな。でもだとしたらホミロンは魔物なのに闇の力の影響を受けなかったのはなんでなのかしら。おそらくホミロンは生まれつき光の力を強く持った魔物なんだろう。ダラル王たちと同じ話さ。魔物は闇の力の影響を受けやすいのだが、たまに光の力を持った魔物がいる。そういうやつは影響を受けにくいのだよ。ホミロンってすごいやつなんだ。しかしそもそも光の聖杯に闇の呪いをかけちまったのってやっぱりメッシ様なのか。おそらくね、千年前のザラーム王と同じように闇の力に魅せられてしまったのか。いや、もしかするとオルネーゼ、何か心当たりでもあるの？いや、すまない。今はそんなことを考えている場合じゃないね。早くゼビオンの奪還する方法を考えないとね。ふう。あと二人いるな。やだな。読むの疲れる。読むのが疲れる。各国の王をまとめて亡き者にしようとゼビオンへ誘い出し、しかもその留守に全ての王都を奪い取ろうとするとは。ゼビオン王って敵に回すととんでもなく怖い人だな。セザール、ジャイワールの王とは本当に大丈夫なのか。ふ、さっき言った通りだ。ジャックに指示である。あいつはああ見えて治癒兼備の優秀な将だ。必ずやってくれるのさ。それに他の国でも王都の奪還に向けた戦いがすでに始まっているだろう。ゼビオンを除いてな。ゼビオンは自分の国の王様に侵略されたようなものだもんね。ゼビオンのみんなを早く助けなきゃ。よかった、短かった。これでストーリー進むかな。あと話す人はいないよね。ホミロンに話しとく。ホミロンかわいいよね。これ欲しいな。どうでもいいって。じゃあ話進めるか。参ったよ、メイス様にずっとお使いしてきたってのに双子だったことにすら気づかなかったなんて。しかも素晴らしい人格者だと信じきっていたんだからね。つくづく私には人を見る目がないんだな。オルネーゼ、けど双子の兄弟がいるなんて事実をオルネーゼにすら隠し通してなんてすごいよな。っていうか不自然じゃないか。確かにそうよね。メイス様が生まれた時からずっと秘密にされてきたってことかしら。それは私も不思議に思っていたんだ。どうやって今まで秘密を隠し通してきたんだろうね。まあそれを知るためにまずは闇の衣をどうにかしてゼビオンを奪還しないとな。あれ？進まね。これで進むと思ったんだけどな。マークついてないから話さなくても大丈夫かな。あと話すって言った。話す人はいないですよね。お金もないし話すこともできないということで外に出ればいいのかな。
セレシア、実は俺予言のことでどうしても気になることがあるんだけどさ、実は私もなのね。もしかしてそれってお互いちょっといいかい、ね、闇の衣を解く手がかりになりそうなことを思い出したよ。子供の頃私の母親から教えてもらった言い伝えさ、古の大戦争で魔王ザラームの放った闇の衣を双子の弟であるナジム王が光の雫をかざして打ち消したという。確かに闇と対応すなすのは光の力です。その光の雫の力ならば闇の衣を打ち消せるかもしれませんね。けどレジーたち、そんな昔話だか言い伝えだかに出てきたってだけなものを一体どうやって探し出すつもりだ。ふ、手がかりならあるかもしれん。ジャイワールに馴染む王が残したとされる光の遺跡と呼ばれる場所があるのだ。光の雫と関係があるかはわからないが、馴染む王と縁の深い場所だ。何かしらの情報を得られるはずだ。ジャイワールにそんな場所があったとはね。今手がかりはそれしかない。足を運んでいる価値はありそうだな。よし、それじゃあ早速出発しましょう。ゼビオに取り残されている人たちのためにももたもたしていられないわ。はい、ふう、まだまだまだ続くんかい。ちょっと待ってくれ。こんな時に言うべきじゃないかもしれないけど、どうしても気になることがあるんだ。予言ってさ、さ、逆らったりねじ曲げたりしても平気なものかな。私が気になっているのもそのことよ。ゼビオ王は双子だった。イニシエの予言通りに双子の王が現れた。その双子の王に逆らうのは予言で決められていた世界の運命にも逆らうってことにならないかしら。今世界で起こっている戦争を止めたい。ゼビオンの人たちも助けたい。けどそれは予言のに逆らうことに逆らおうとするってことだろう。イニシエの予言に逆らってもいいの？私たちがやろうとしていることは本当に世界の人たちのためになるの？ふ、そんなことは俺にも分からなさ。だが確実に分かることが一つある。それはこのまま俺たちが何もしなければゼビオンの民たちは命を落とし、ゼビオンの思惑も分からぬままということだ。そうだな、あなたたちの心配も分かるけど、今は自分たちだけにできることをがむしゃらにやるしかないんじゃないかしら。よし、自分たちだけにできることをやるか。そっか、うん、そうだよな。よし、じわじわたぎってきたぜ。うん、うん、私もなんか気持ちがすっきりしたわ。ふう、二人とも調子が乗ったようだな。では急ぐぞ。ジャイワールの光の遺跡へな。はい、ジャイワールの光の遺跡へ、レッツゴー。これ止めないかな、ルーラで。は、不思議な力が隠されたって。走っていけってね、足を使いなさいって。それじゃあ気を取り直してみんなの光の遺跡に向かうとしよう。王子様、道案内を頼むよ。光の遺跡はジャイワールの周辺に広がるゴルタ砂漠の中央の位置する高台にある。そこに光の遺跡への入り口が隠されているのだ。てか自分たちがどこにいるかわかんないんだけど、おそらくラーザス森林地帯との境界から南へ向かうのが一番わかりやすいだろうな。森との境界から砂漠を南へ進んで高台を目指すのね。わかったわ。なんのこっちゃ。なんのこっちゃ。マップで分からないんだこれ。なんか強そうな敵いっぱいいるね。ちょっとマップが、こっち行けばいい？こっちに何があるんだろう。あ、寝てる。チャンス。ダイヤモンドダストを左切り。後ろからどっつかれた。あ、そんな強くないな。
さっきのに比べたらね、全然1だよ、ダメージ。パンサーいいな。パンサーは所持しといていいかな。この辺は弱いですね、敵が。お、道合ってたのかな。おや、この道は大きな岩で塞がっていたんだが、いつの間にか通れるようになったみたいだね。ラオ荒野には力の強い魔物がうろうろしているから、そいつらの仕業かもしれないな。あ、こっからちょっと敵は強くなるのかな。そういうことかな。あ、なんかある。何これ。玉転がし。遊んでる人です。宝箱とかありそうなんだけどな。アイテムもあった。アイテムゲット。あ、宝箱もあった。やるな俺。あ、間違った。どれで走るんだっけ。 R2 か。こっちで合ってるのかな。こっち。なんでもいいや、とりあえず前に進みましょうかね。ちょっと道がね、さっぱりわからないんで。これ何、まだ先に進めませんって。あ、もしかしてこの力が全部失われたとか。いや、わかんないな。さっき触るの忘れてましたね。触っときゃよかった。どこに向かうんだろう。この中なんだ。逃げろ。正解こっちかな。どっちが正解ルートですか。お、びっくりマークあるよ。なんか何これ。あそこにある大きな木、あれをうまく倒せば崖に橋を架けれそうなんだけど。あの木を倒せばいいんだが、任せとけ。行くぜ、おりゃ。なんとハッサンを放った聖剣好きで虚偽が倒れ橋になった。さすがハッサン、あんなにでかい木を一撃で倒しまうなんて。こんくらい楽勝楽勝。おし、先に進もうぜ。こっちが正解かな。そしたら、またテレポーテーションが。はいよ、はい、解放。じゃあこっちかな。うーん、なんかあそこにあるな、気になる。行こう。なんだこれ。鍵がかかって開けられない。いや、どう見ても鍵かかってんでしょ。しかも超でかい鍵。なんだろうね、ここ。後で来るのかな、ここまた。あぶね。やめなさい。これ正解ルートじゃないか、こっちは。うーん、どこだ。お、それっぽい。
元気玉は、使うと一定時間得られる経験値が2倍になる特別なアイテムです。メニューの持ち物に出て元気玉使います。俺戦わないからな、そんなに必要ないかな。この川の向こう岸から、宗主国ゼビオンへ抜けることができます。ご希望でしたら私が向かう崖まで、岸まで向かう家。てかゼビオンに行くんじゃないよね。俺が向かってたのなんだっけ。あ、ゼビオンでいいんだっけ。あとルートが右側、あ、ゼビオンでいいのかな。ゼビオン行こう。こう大きいマップどうやって見るんだっけ。マップなんか全体マップ的な、あったあったあった。今どこにいんだ。ゼビオンにどうのこうの言ってたの。ゼビオン、ここに、このゴルダ砂漠に向かうんだよね。今ここら辺いるのかな俺。この辺に多分。これ飛べる。あ、飛べるね。飛んじゃう。ルーラ、最初からそうしろよ。さっきなんかね、力で通れなかった、飛べなかったんですよね。どこだ？目的地は、俺がどこだ？こっちか。走れ。走れ。てかそこにワープした方が良かったな。失敗しましたね。あれ？道が違う。あれ？あ、こっちか。こんな敵ガン無視してていいのかな俺。あー、ゴーレムが動き出した。あ、なんかやってる。助けてくれ。どうしよっかな、どうしよっかな、助けよっかな。助けなさいって。冷酷ギリ。よくそんな棒切れで生きてるよな。ありがとうございます。これね、助けるとね、なんかポイントもらえるんだよね。知ってましたよ。どっちだろうね。こっちかな。お、あったあった。困ったわね。枯れ木が道を塞いでる。 これじゃあ先に進めないわ。カラッカラに乾いていて、ヨウ君燃えそうね。ふふ、見てなさい。今から私は取れるようにしてあげるわ。行くわよ。なんとマリベルの放ったメラで枯れ木が燃え尽きた。はい。おお、すげえ。道を塞いで枯れ木が一瞬で燃えてなくなっちまったぞ。ふ、このマリベル様の手にかかればこれくらい楽勝よ。まあありがたく思いなさいよ。いや、落ちるかなと思った。宝箱あんじゃん。これいけんのかな。
あそこの宝箱どうやって行くんだろう。ポッ、無理だね全然無理。どっちだ、こっちの方かな。竜巻が起こってるなぁ。マップが見づらい。違うな。こっちか。これもなんかで吹き飛ばせんのかな。いっていって参ったな。でかい竜巻が邪魔で先に進めないぞ。確かにこのままでは危険ですね。私に任せてください。竜巻なら魔法でなんとかなるかもしれません。いきますよ。バギーって、なんとミネアの放ったバギーで竜巻が消え去った。すごい、風の魔法で竜巻を打ち消すなんて、さすがミネア。私の魔法が皆さんのお役に立ったなら何よりです。さあ行きましょう倒れた状態からスタートした今、とても強そうな魔物がいる。どこに、こいつは強いのかな。おいしょよいしょ。あれ死んだよ。全然強くなかったけど。解放。イエーイ、ついたついた。あ、アイテムがあったな。ここが、高台のてっぺんだけど、サボテンが生えてるだけで遺跡っぽいものは見当たらないぜ。ジャイワールの王家のみに伝わる秘密の場所だ。簡単には見つからんさ。見ているがいい。光の王に流罪し、主が命ず、開け古のとと道。なんと旅の扉が現れた。それ必要だったのかな。あの言葉がないと開かないのかな。ゴー。いや、なんかすげえところに出たぞ。不思議な場所ね。なんだかここにいるだけで心が安らぐ気がするわ。ああ、俺もだ。なんでだろうだ。むむ、皆さん、あれをこの先に誰かいるようですぞ。ふ、安心しろ。あれは遺跡を守護している番人なんだ。俺が頼めば協力してくれるはずだ。てか番人さ、ずっといるのかな。ここにバトルに発展しそう。大丈夫だよな。遺跡の番人よ、この遺跡について知りたいことがある。力を貸してくれ。もしこの先の宝が欲しいなら、この先を、この私を倒していくがいい。なんだと。ふ、番人よ、俺はジャイワル王家につながるものだぞ。この先の宝が欲しいなら、この私を倒していくがいい。この先のガガがこの私を倒し、あ、人間じゃないんだね。そういうことね。番人が正体を表した。なるほど、番人っていうのは魔物だったのか。どうやら正気を失ってたみたいだぜ。これは本格的にやばいんじゃないか。やれやれ、あれっぽくなっちまうが、ぶっ飛ばしておとなしくしてしまうがね。みんな覚悟を決めて戦うよ。秘宝の、魔人機てか、何この動き。まあ僕にはかないませんけどね。どんな動きされようと。危ない、絶対危ない。あ、チャンスチャンス。ダメにして。これ機械かな。機械だったらね、ピーンとか効くんじゃない。痛い痛い痛い。
あ、レインか。なんか2人出てる。何これ、自爆してるよ。まあここら辺でね、やられるようじゃね、先に進めませんからね。ターゲットやってるとなんか向きが悪い。ちょっとキャラチェンジしたいな。戦いづらい。戦いづらいよ。1体でも倒せばね。2体同じなのか。あ、 AB ってなってんだ、ちゃんと。どっちがいい、どっちか B か。やばい、死ぬ。コミロ。あ、ナイスハウス。ナイス。このね、必殺技出してるっていうか、なんか、なんていうのかな、炎症とかそういう感じのやつタイプで、ダメージ食らうんだよね、これ。無敵じゃないんだよね。で、キャンセルができないっていうね、なんと。これ防御はできるんだよ。そんなことない。やめてやりたい。はあ、チェーン。やべ、その猫さん。トルネコさんはね、俺が使っちゃダメなんだよ。回復役だと。まずいわ、このままじゃ。さあ、行くわよ。任せろ。って。やっぱね、双剣が使いやすい。ダイヤモンドダスト。攻撃が早いからね。さすがイロハか。オッケーです。これ。いやー、ぴよった。やばい。早く。ナイス。ダイヤモンドダスト。痛い。夜これやばい、死ぬ。ちょっとやばいかもな。回復お願い。ああ、ちくしょう。任せて。逃げてたのに。起きなさいよ。起きなさいよって吹き飛ばされてますから大丈夫ですか。もう我慢できないわ。燃えなさい。どこ行った。やばい、見つかった。無駄遣いしてる。この角度。覚悟しなさい。多分二人とも当たる。ギガスラッシュ。オッケー。あれ？当たった？方向違ったかな。当たってるみたいな。連続切り。任せろ。違う。ゴリ押し。ゴリ押し。
ケー、パーって食らうなよ、倒した後に。訓練の成果バッチリ出てたな。とりあえずやっつけたけど、番人さんにはちょっと気の毒なことをしちゃったわね。うん、さっきの番人が立てたあたりに何かあるみたいだぜ。なんじゃこりゃー。うわー、キラキラしててとてもゴージャス。きっとすごい宝物ね。宝石ねか。あれはおそらく光の雫だよ。強い光の力を感じる。別物だとしても闇の力を打ち消すことができそうだよ。おお、それは素晴らしい。では光の雫を持って早速ゼビオに向かいましょう。おっと、その前に一度野営地に戻ろう。いろいろ準備もあるし、奪還戦を始める前に寄っておきたいんでね。わかった。それじゃあ光の雫を持って一旦野営地に戻りましょう。光の雫を手に入れた。あ、野営地のとこさ、俺さ、マークしてなかったんだよね、確か。ルーラーできないんだよね、多分。この辺にあったよね、野営地。どこだろうね。さっきこの辺通ってきたよね、確か。どこだろうね。どこに飛んだら近いかな、さっきの場所。ゼビオンがどのコーナー行ってたからな。いっか、走るか。わかんないから。あ、強そうな魔物ってこいつのことか。戦わない。戦ったらね、なんかね、強制戦闘とかになっちゃうとね、逃げられなくなるんで、ちょっとめんどくさいんで無視です。さっきこっち通れたんだよね。てか目的地がどこなのかがわからない。そのね、ルーラーする石をね、触ってくるの忘れたんですよね。なんとなくで進んでるけど、これジャイワールの入り口だったと思うんだよね。どっちだっけ、どっか、あ、向こうの方がジャイワールの入り口か。こっちは違うの。あ、さっきここ通ったね、そういえば。通った通った。で、どこ行けばいい。助けてくれ。またやってるよ、あの人。しょうがないな。ほらよ。あれ、間違った。ダイヤモンドダスト。オッケー、これで。助かった。まだ。ありがとうございます。はいはい。どこだ？こっちか？どこに飛べばいいんだ？わからない。これは？そっちは特に用事はないはずだって。怒られちゃった。だって道わかんねえんだもん。適当に飛ぶか。あ、これ野営地って書いてあるじゃん。ヌーラ読めなかった。めっちゃ書いてあったわ。
その周辺に1個あったんだけどね、触ってくるの忘れたんだよね。すいません、気づかずにでしたね。はい、またおしゃべりが始まる。おや、こいつはいいタイミングだ。お前たちよく集まってくれたな。私たちの手で必ずゼビオンを奪還するぞ。ねえ、オルネーゼ、ゼビオンの兵士さんがどうしてここに？チリジリになった時はここに集まるように伝えておいたのさ。もちろんみんなでゼビオンを奪還するためにね。支度ができたらラオ荒野のゼビオン入り口近くに立っている兵士に話しかけてくれ。みんなで一斉にゼビオンに突入するよ。あれ、まだマークが出てんの？なんだろう。光の雫は手に入れた、入ったが、ゼビオンを奪還する戦いは厳しいものになるはずだ。しっかり準備を整えておくんだよ。もちろん分かってるって。にしても光の雫みたいな便利なものが都合よく残されていたなんて驚きだよな。そうね、ナジム王はどうしてそんなものを後世に、先祖に残しておこうと思ったのかしら。もしかすると予測していたのかもしれないね。遠い未来で聖杯の力を悪用するやつが再び現れることをさ。はい、どうしよっか。まだ こいつもあるの。なんかそれにしても何も多いゆかりのアイテムがジャイワールにあったなんてな。これが王家にのみ伝わる話なんだが、実はナジム王はジャイワールの地に深い縁があるのだ。古の大戦争で深手を負ったナジム王は残された日々をジャイワールの地で過ごされた。そして死の間際に己の力を光の遺跡に封じ、初代のジャイワール王にその守護を命じたと言われている。俺もついこの間までおとぎ話のようなものだと思っていたが、現に光の雫はあの場所に存在した。初めて聞いたわ。私たちが暮らすジャイワールにそんな昔ナジム王が いらしたなんて。うん、読めなかった漢字が。漢字読めなかった。ね、武器欲しいな。お金貯まったかな少し。そういえばさっき売ろうとしてたの。おう、よく来たな。これをさ、3つは売れるんだよね多分。あ、間違った。また家をしちゃったよ。ありがとな。んで、武器武器が売れない？何これ。あ、女用か。売れないってどういう意味？何これ売れないって、お金が足んないって意味かな。そういうことなのかなこれ。売れないってやつは買わないよ、したら反抗期かって今度素材何使うの？また来てくれよな。どうすっか、もうちょい行く？まだ行けそうだね。ドラゴンオーブ2万いくらだっけ、買えないか。じゃあ行くか、行きましょうかね。 GO ゼビオンを取り返しに行きましょう。取り返す前に終わっちゃうかもしれないけど。ここさっきの場所だよね。やめて、俺は戦闘したくないんだ。あったあった、あの赤いやつね、さっき触ってないんですよね。この丸いのはなんだよ、めっちゃ転がるし。オッケー。でもね、こっちじゃないんだと思うんだよな、こっちだと思うんだよな、マップ的に。何やり合ってんの？相手。いいよ、こんなやつやらなくて。
行こう行こう。無視無視。行くよ行くよ。早く。あれは解放されてるんだ。青いやつは解放されてんだよね、多分。こっちだね。あれ？ここ通れないよ。あ、大丈夫だ。通れた、通れた。めっちゃ兵が待機してんだけど。ゼビアの市街地では依然として魔物たちが暴れ回っているとのことです。突入の前にくれぐれも準備をお断りなきよう。ゼビアに向かわれますか。はい、我らゼビオン兵も共に戦います。みんなで力を合わせゼビオンの町を取り戻しましょう。オンラインの仲間に助けを求めますか。いいえ、さてみんな準備はいいかい。それじゃあゼビオン奪還戦を始めようでしょうか。さあ光の雫を掲げるんだ。いろは、光の雫を掲げた。まぶゆい光がどこのか。なんとゼビオンを覆っていた闇の衣を消え去った。おーし、これじゃあ、ま、これでまともに魔物たちと戦えるのはジョージをたぎってきた。ちょっとたぎる前にまずは作戦を。ここ市街地の西側が比較的手薄みたいだけど、手ざるはどう思う。うん、そのようだな。ここを起点として攻めるの方が上策だろう。少しずつ着実に奪還を進めるぞ。俺に左側って言われてもわからない。じわじわたぎってきたぜ。どういうこと。さてダイヤモンドダスト、片っ端からぶっ飛ばしてやるか。この間の鬱憤をすっきり晴らしちゃいましょう。街にいる魔物をやっつけようって感じ。全部やっつけないといけない感じかな。OK、 ゴーレムゲット。死んだ。影の騎士、地面から飛び出してきて体力が尽きるまで戦ってくれるだって。なんかでっかいのいるな。邪魔。危ない、なんかやられた。危ない。これめっちゃ兵士が戦ってるんだ。切り裂け。やっぱでっかいやつは先にドラゴンソルジャー、こいつをやんないとダメでしょ。痛い。ありましたね、ブロードキャスト。ドラゴンソルジャーのコインゲットしましたね。ドラゴンソルジャーの姿になり、炎の力を宿る炎を振り回して敵を攻撃する。はい、てかね、このブロードキャスト機能がね、落ちるのがね、なんともいただけないですね。落ちないときは落ちないんだけどね、落ちるときね、ガンガン落ちるからね。これ、これでこの辺りの魔物は片付いたわね。
編集でこの調子でガンガン街を取り返していこうぜ。ちゃんとね、すいません。地獄の鎧、鎧をまとった硬い身体を駆使して体力をつけるまで戦ってくる。目的地はどこだ？こっちか。うわぁ、ダイヤモンドダスト。ヌメヌメしてる、ヌメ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 してる場所だ。これ転がれない、ヌメヌメ地帯。あ、なんか強そうなのいるよ。何は何これ、闇の魔法。ま街中にあんなものを用意するなんてゼビオン王って悪趣味ね。この辺りは足場も悪いですからね、狙われないように気をつけましょう。危ない危ない、狙われてるって、狙われてるって。意外に柔らかいっていうね。はい、もう一個あるよ、真ん中もやろうか。一撃で死んだりするのかな、当たったら。ダイヤモンドダスト雷斬り。まあ動かないやつはねそんなに痛くないですね。オッケー、よいしょ。変身ドーン、はいドーン、はいドーン、ドーン、はいドーン、ドーン、はい、回転。あ、戻っちゃった。行け、変身した。昇竜拳、あ、違うか。無差別だなこれ。あ、もう終わった。あまり強くなかったかな。いけ。ドルモアってなんだ。あ、いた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 。飛んでる姿が。片付いたわね。メガザルロック、メガザルを唱えて力尽きた仲間を復活させる。お、すげえこれ。まあ仲間近づかないから大丈夫だけどね。あ、間違った、使っちゃった。あ、回復もしてくれるんだね、なるほどね。あ、使っちゃった。あ、ドラゴン使っちゃった、失敗したな。あ、同士使おうと思ったんだよ。よかった、ドラゴンゲットした。あ、この何、スライム、スライム何。よし、町の西側は片付いたみたいだね。報告、魔物の群れが町の東東部よりなだれ込んできました。これゲットしたかった、まあいっか。ふん、町を追われた時のようにはいかんぞ。どっちだ、我らの怒りを知るがいい。
とうとうほれ俺の守護神をダイヤモンドダスト出す前にこいつと ドルマストームドルマストームドルマストームあーゴーレム出たゴーレム出た頼んだぜジャロフさんジャロフさんをちょっと退出してもらおうかなもう体力もないでしょジャロフさんは悪魔鎧騎士敵じゃないのに攻撃してためっちゃ俺仲間なのにゴーレム欲しいゴーレム欲しい死ね消えたこれ仲間かこれ危ない危ないこっちか攻撃が効かない闇の衣だってあれがないなら楽勝だなちょっとすぐ調子に乗るんだから油断できない状況に変わりはないでしょ連続攻撃こっちは何広い場所だね特に敵はいないんで。あー、イエティさんいる。イエティさんがいるよ。イエティさんの方に行こうか。イエティさん。おお。踊ってきた。あれイエティじゃないんだこれ。炎吐くね。なんとかイエティなんだろうね。フレームイエティとか。そのまんまだかよって。安直な名前だな本当にそれだったらねちょっと怒れんだなかなか死なないなこれあ死んだ死んだデザートゴーストあ違うあ落ちるの勘弁してほしいなんだろうねドラクエやるときねいつも落ちる感じがするな気のせいかななんかね落ちる頻度が高いような気がするんですね、全部いっぺんに壊せるよこれ。もう余裕。あ、アークデーモンが嫌がった。気づかなかった。失敗した。そういえばさ、今のうちにテンション貯めといた方がいいの。お金入ってくるな決まったわねもう1万ぐらい入ったよ、爆弾は、勢いよく転がり敵にぶつかるとメガンテを唱えるいいねここも片付いさっさと先に行こうぜおおなんか強そうな魔物がいっぱいいるん
どこだ、先に進もうぜとか言いながらどこだかわかんない。あ、これ欲しいな、ゲット。目的地はこっちか。行け、お願いね。ドーン。なにこれ、パーンパーンパーンって言ってこう爆発するのかな。これ爆発した、本当に。ついてるんだね、それで忘れて。みんなテンション溜まったな。任せろ。と使っちゃうかな一つ。来た来た。そっちの方が早いもんね。これ。ダイヤモンドダスト。スライムベホマズンだって。ダイヤモンドダスト。やべ。行くぜ。大丈夫かな。当たるかな。オッケー、ナイス。スライムベホマズン、回復呪文を唱えて仲間の傷を癒しながら体力を尽きるまで戦ってくれる。お、すげえいいじゃん。これあげる。どこで爆発してんだあいつ。これダイヤモンドダスト。はい、オッケー。ドラゴンソルジャー落ちない。落ちた、落ちた。なになに、まだいるの。あ、どっちかいるの。レモンさんだ。あ、痛い、あ、痛い。これ大防御かなんかしてるのかな。あー、殺しきれない、殺しきれない。よっしゃ、オッケー。これ取れないな。この区画の奪還成功した。なんと結界が消え去った。これ、これ、ここのこれが終わったら一旦終わりにしますかね。ああ、編集でつなげるのがいっぱいになっちゃいましたね。落ちちゃったからね。いって変身。あれれ、どこかで女の声で助けてって泣いてるのが聞こえるぞ。気のせい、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 気のせい。振り回してた。俺には聞こえなかったか。急いで魔物どもを片付けるぞ。ダイヤモンドダスト。てって魔物いっぱい出すんだね。そういうことでしょ。よーし。お、何これ。めっちゃ回転する。どこに行ってくるか。ちょっと使いづらかったな。ダイヤモンドダスト。
かりづらいな。テンション使いましょうかね、早く片付けるために。もう我慢できないわ。はいよ。あ、テンション、はい、覚悟しなさい。ちょっとね、一歩下がって後ろを振り返ってのギガスラッシュ。そうするとね、周りの敵がいなくなるっていうね。悪魔の騎士、悪魔の騎士の姿になり巨大な斧を振り回して敵を攻撃する。はい、いやはやなかなか骨が折れましたが、この辺りも奪還できましたかな。どこにもレディは見当たらなかったぞ。ガボの聞き違いだったのか。なかなか長そうだな。あ、でもここ最後っぽいな。まだ行ってないのは町の北側だけだ。みんな最後まで気を抜くんじゃないよ。場所的にもね、ちょうどね。ここには魔物はいないみたいね。ということはこの辺りも無事に。おい、井戸から女の声が聞こえるぞ。適当になんかね、怪しいなと思ってね、言ってたんだよ俺。中入れるかなと思って。そこにいたのか。へへ、もう大丈夫だぞ。にゃーにゃー。なんと井戸の中から猫が飛び出してきた。まあ、まさか猫だったとはな。ガボは動物の声がわかるんだな。猫ね。俺が興味あるのは人間のレディだけさ。今度は先にそこどこを教えてくれよ。ふう、猫も戦ったし、この辺りも魔物から取り返してたし、ゼビオン奪還は今のところ順調だな。ああ、そう、それじゃあここは兵士たちに任せて、あと私たちは先に進むとしよう。もう少しでゼビオンに取り戻せず。あ、終わったね。一人前の騎士に近づけたかしら。ブサ猫だな、しかも。オッケー。じゃあね、今回はリレミとしてこの辺で終わりまにしましょうかね。はい、うん、サクサク進みますね、思ったより。よっしゃ、じゃあこの辺で終わりますんで、はい、またね、いつやるかわかんないですけどやりますんで、この続きまた見てください。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。